ヨタ Drive Your Dreams Live the Life。 10時41分です。クリストモクがお届けしている J-WAVE ブームタウン、ここからの10分間はゲストの方にライフストーリーを伺っています。トヨタ Drive Your Dreams Live the Life の時間です。そして今週のゲストはアーティストのリエフーさんをお迎えしています。彼女は本当にこの間も言いましたけど、おっとりしてるんですけど、ガツンとやるときはやるという本当にユニークな雰囲気、個性的な人なんですよね。知れば知るほど、話をすればするほど思うリエフちゃんの、特徴なんですけども、今日は普段のリエフです。そんなリエフさんに答えていただいたプライベートアンケートをもとにお話伺います。お楽しみに。トヨタ Drive Your Dreams Live the Life Brought to you byトヨタ。今日はアンケートを書いていただいてまして、はい、ありがとうございます。長所短所って、伺うんですけど、長所センスがいいところ、はい、自分で言うのもすごい恥ずかしいです。やっぱりリエフちゃんですよ。思ってはいましたけども、センスってこういろんな意味で、うん、感覚じゃないですか、あまりこう頭を使ったり左脳を使うのが、苦手なので、逆にそのセンスというか感覚でしか、生活していない感じなのですごく、はい、感覚的ですね。センスっていろいろ、本当にいろいろですよね。どの辺で、私ちょっとセンスいいなっていう。なんか最近料理をちょこちょこしていて、はい、全くこう何カップとか測らずに、適当に本当に調理して、ですごい美味しいみたいな、そういうでもセンスいい、いいですよね。センスいい。いやでも一回それでだいたいこのぐらいだろうと思って、はい、お砂糖とか測ってみたらぴったりだったんですよ、そういう意味で感覚が冴えてるな、冴えてるなと。そこですか。私なんか普通にアートっていうことで言うと、はい、どうしても色とかそういうの思うのかもしれないけど、ステージの衣装とか、はい、ああいうのもアートワークも、はい、センス良くないとなかなか、良くないとっていうか、センス、本当感覚で考えずに、なんかこう論理的にこうだからこうよく見えるとかじゃなくて、ただ根拠がないけどなんかいいみたいな、そういう感覚で全部やっているので、そのアートも質問、はい、それステージとかライブとかやるときに、やっぱりスタッフとかいろんな音楽作るときもいろんな人と話したりしないといけないじゃないですか、はい、どういう風にしていく、そういう時はどうするんですか。そうですね、本当に今まではそういう説明がすごく下手だったんですけど、最近はこう論理的でない感覚っていうのをより記号化できるようになって、記号というか、なんかこう具体的にはアレンジとかも、プロトゥールスとかロジックとかそういうソフトウェアを覚えて、自分で実際に分かりやすい形にして、ミュージシャンの方とかに伝えられるようになったりとか、そういうのをこう今年デビュー5年目にしてやっとできるようになってきたので、でもそれも伝える表現ですもんね、自分がこうしたいっていう、 そうですね、そこまでは言葉で言っているよりも表現して、で伝える、そうですね。でも本当にその一緒にお仕事している人の、その方のセンスとか感覚が合うかっていうのがやっぱりどうやって伝えるかっていう以上に大事だなとも思いますね。そうですよね、センスね。短所、時間にルーズですか。そうですね、そうでしたっけ、はい、あれあんまり待ち合わせに遅れてきたことも記憶ないですけど、ですそういうイメージでした。これ何かあるんですか。いや結構待ち合わせの時間に家を出たりとか、そういうことが本当によくあって、イギリスにいた時はみんな結構ルーズな、同じ感覚な友達が周りにいたので、遅れるって電話したら、私もみたいな、そういう、そうですね。でも日本はそうはいかないというか、ちょっとその辺修正が若干ロンドンから帰って、ね、いやそうね。あとは、そう、好きな男性のタイプはこれ前も言ってましたね、袴。そうですね、前もこれで盛り上がった気がしますね。袴が似合う日本男子、はい、最近、でも自分の中でビジュアル化するんですか。袴いけそうだな。な
なんか、うん、そうですね、あの剣道とか、はい、柔道とかやってそうな感じ、こう日本らしい、はい、武術侍あと侍なんか侍を感じる、はい、そうですね、なんかこう、うん、無口だったりあまり喋らないけど情が熱いみたいな、うん、そういう内に秘めた熱さみたいなのが、うんうん、じゃあまり好き好き好きとか言われる方じゃない方がいいわけですよね。あ、でも言ってほしいです、ね、難しい侍ですね。ちょっとオープンな侍がいい。そうですね、ちょっと 外国にいるような、いるようないないでしょ、それなんちゃんでじゃない、これなんかでも、はい、ちょっとアメリカンな、アメリカンなところも愛情表現もできる侍、うん、そうです、もはや侍じゃないけどね、まあ、なんかちょっと欲張りで両方なんか持ってるといいなっていうところですよね、はい、でもやっぱりあの海外にいると、はい、そういうリフちゃんもそうでしょうけど、やっぱり日本の大和なでしこ的なとこと、はいはい、オープンなとこと、はい、両方やっぱいいところはね、合わせて持ってほしいと思いますね。持ってほしいと思います。自分の話だ。でもね、そうですよね。はい。あと今日はあの曲、まあ、音楽で言うと、はい、フェイバリットソングを選んできてもらったんですけれども、はい、おー、ちょっとこれじゃあちょっとどうしてこれをという、最近聞いてるんですか？そうですね、うん、なんかあの昔というか80年代とか90年代のエレクトロアコースティックな感じのものとかを、うん、あの今回の DF のニューアルバムは割とエレクトロとアコースティックが混ざった曲調なので、はい、なんかすごくその音色 あの参考にするためにもよく聴いていて、うん、マッシブアタックにはすごいハマったので、うん、今日はその曲をリクエストします。じゃあお願いします。はい、マッシブアタックでティアドロップ。ブームタウンリブザライフ、ゲストはリエフです。そして曲もリエフのフェイバレットソングで、今日はマッシブアタックティアドロップをお届けしています。あのニューアルバムに向けていろいろ聞いてるっていうことでしたけどね、アルバムも音遊びすごく楽しんでやってる様子が伝わってきます。4月8日リリースのUrban Romanticアズソのお話伺います。お楽しみに。